おはようございます。アメン。今日もこの放送笑いに来ました。おはようございます。非常にですね、気温が涼しくていいですね。暑くなくていいです。おはようございます。ケイタナイフさん、ルゴさん、おはようございます。千葉は今20度 C です。梅雨空の朝。イエス様はすべてを見ています。今日は特別油注ぎがすごいです。アメン。素晴らしいです、素晴らしいです。倉内さん、おはようございます。私も早く天国ポイントを貯めたいです。皆さん天国ポイント貯めてますよ。残高知りたいですが、天国行ってからのお楽しみです。皆さん、私たちは、数字で天国ポイントが貯まってるのか、それともその内容であるのか、ちょっと分かりませんが、とにかく楽しみにしましょう。日々の信仰が、確実に天に報いとして蓄えられていると思います。今日も欠かさず散歩に行きましたか？行きました。散歩してます。朝散歩してます。最近はちょっとスキップしてません。天国行かないと分かんないんですか？はい、天国に行って報いを受けます。エイジさん、おはようございます。眠くても昼間起きてた方がいいですか？そうですね、光の中を歩みなさいとか、光のある間に歩みなさいとかいう御言葉がありますので、私たちは、その昼間活動することが神様の御心と信じます。夜の仕事しちゃいけないということではないんですが、昼間歩むという御言葉があります。私たちは昼間のこと書いてありますね。夜のことではなくて昼間のこと書いてありますから。ですから昼間起きてることをお勧めします。朝の散歩は気持ちいい季節ですね。アメン。私はこの放送終わったら寝ます。この放送終わったら寝ます。でもね、この放送のために起きてってくださってありがとうございます。もし朝の散歩をサボったら天国ポイントが減ります。まあ朝の散歩は特別ポイントのためではないんですね。私はネット牧師ですから、パソコンの前にいることが多いんですが、外に出ることが少ないので、そういう意味で散歩が大事だということですね。ということはニートはダメということですか？いや、昼夜逆転は良くないかなという感じですね。ニートが一番天国に行きやすいんですよね。そうですよ、皆さん。天国で、天国会社に勤めて、イエス様のために生きる。イエス様のために生きる。お金のためではない。お金のためではなく、天国ポイントのため。天国ポイントのために生きる。これが人間の生きる生き方なんですね。多くの人は、その天国ポイントじゃなくてお金のために生きて、天国では何もたまっていないという感じでしょうか。夜というとやはりサタンの活動が活発になるのですか？皆さん、犯罪は昼間に多いですか？夜に多いですか？泥棒は昼間が多いですか？夜が多いですか？夜ですよね。まさに昼間は恵みなのですね。はい、光さんさん、天国は光の国だそうです。夜がないそうです。天国に夜がないと書いてあります。この放送を見過ごすと TS が見れないので徹夜しています。ありがとうございます。この放送を毎日見続けたら生活リズムが整ってきました。アメン。
朝の散歩はキューちゃんの健康と思って進めていたんですか。そうですね、もちろんリズムって言いましょうか、生活のリズムは進行的ではあると思います。規則正しい生活は進行的なことだと思います。霊的に具合が悪くなると生活が不規則になります。光と昼間が嫌いなので天国は向いていないです。人間は罪人ですから、最初は光が嫌いかもしれません。しかしイエス様を信じると、イエス様を信じると今度は闇と夜が嫌いになります。闇と夜が嫌いになります。生活は規則正しい方がやはりいいんだ。そうですね、スポーツでも音楽でもリズムじゃないですか。で、神様が一日一日リズムを作ってるわけですね。昼間と夜という地球の時点ですが、それはやはり、リズムの方が何でしょうかね、こう効率がいいというか、リズムカルに生きる方が霊的にもいいわけですね。つまり、放送も、定期的にやってる意味はそういう意味もあります。日曜日に礼拝するのもこれも定期的ですよね。1週間に1回礼拝するわけですから、これもリズムからです。そして放送も毎日また朝晩やってますが、おおよそ時間が決まってますので、これもリズムからだと思います。自分も夜中のゲームセンターでカツアゲされた経験があります。切れたナイフさん、そうですね、夜に何か悪魔が働く感じがしますね。夜に悪魔が働きます。犯罪が多いということでしょうね。牛丼屋の店員は罪なんですか。夜仕事しちゃいけないということはないですが、そこのとこも私もそんなに深く考えてませんが、できれば昼間の方がいいと思いますが、そうですね、絶対夜がダメということではありません。今日はキューちゃんの服からギラギラと油そぎを感じます。服から油そぎを感じますか。雨、延長、そうですね、今日は延長しますか。今のところは考えてます。なんとか礼拝参加してます。アメン。なんとか礼拝を参加してます。必要以上にお金を稼ぐのは悪いことかな。ですから天国ポイントを稼いでください。天国ポイントを稼ぐっていう言葉を言っていいかどうかわかりません。イエス様は地上に宝を蓄えるのではなく、天に宝を蓄えなさいと命令されています。またはお金に使えるのではなく神に使いなさいと言っています。この原則はとても大事だと思いますね。この原則、つまり私たちは、ね、天国ポイントを貯めるんだ。天国ポイントっていうと、ちょっとクリスチャンの方は、変なふうに思うかもしれませんが、天国の宝のことなんですね。天国の宝のことをちょっと天国ポイントという言葉で表しています。そうするとなんとなく、多くの人はポイントを貯めてますから、天国ポイントって言って分かりやすいんじゃないかなと思うんですね。天国ポイントを貯める、それは天国が楽しみになるんではないでしょうか。皆さん、ポイント貯めるって楽しみですよね。私もですね、ちょっと、見せていいかどうか分かりませんが、三和のスーパーマーケットのポイント、それから薬局のポイント、そのぐらいかな。
あとポイント7個のポイント、いくつかポイントカードありますが、ちょっと天国ポイントのカードがちょっと見当たらないですね天国ポイントのカードが見当たりませんが、まあポイントを貯めるというのは現代日本ではね、ポイント貯めてる人多いと思うんですが、まあ、天国ポイントを貯めるというのはとても大事かなと思います。そしてお金に使えるのではなく神様に使える。多くの人は、場合によってはサタンに使えていることになっちゃうんですね。サタンに使える、知らず知らず、知らず知らずサタンに使えてしまうということがあり得ると思うんですね。そういう意味で皆さん気をつけなきゃいけないね。気をつけなければそのサタンに使えてしまうということがあり得るということですね。天国には電話ありますか？多分ですね、多分もうその地上には携帯があるじゃないですか。携帯がね、天国にはそれ以上のコミュニケーションができると思います。つまりそういうこういうね、こういう携帯がなくても誰とでも話ができる、こういうが天国がこういうものがなくても話ができるという、もっと優れてるというか、皆さん天国がですねこの地上より優れてないわけないわけですね。もう天国というのはこの今のこの20世紀の現在よりもはるかにはるかに便利で、はるかにはるかに快適で、はるかにはるかに素晴らしいんですよ皆さん。例えば江戸時代と今と比べたら全然違うじゃないですか。江戸時代には車もないし、コンピューターもないんですが、もう江戸時代と今とはもう桁違いに今便利ですよね。天国はなおさらですよ。天国はもっともっと便利なところだと思います。ですから皆さん、この、20世紀でこれだけいろんなものが発達したのは天国を神様が思わさせるためではないかと思うんです。天国はもっと便利だよ、天国はもっと快適だよ。皆さん今現代はですね非常に便利で快適なのにもかかわらず多くの人は苦しんでいます。多くの人は悲しんでいます。それは罪があるからですね。こんなに快適なのに罪があるためにかえって苦しい、かえって自殺が多い、かえって精神病が多い。皆さん便利だから幸せになるということじゃないということが皆さんそれで分かると思うんです。お金があるから幸せとか便利だから幸せということじゃないということが分かると思うんですが、もし私たちがクリスチャンになって罪が許されて罪のない生き方をするならば、むしろこの現代のいろいろな便利さがかえってクリスチャンにとってはとてもいいということになります。つまり罪がないからこそ、罪がなく義のために生きるならば、この現代の便利さは非常に有用になるということです。皆さん言ってる意味わかりますか？つまりクリスチャンこそますます天国に近づいて快適になってるんだということですね。つまり信仰がなければむしろ現代の便利さがかえって害になることが多いんだということですね。便利すぎてかえって便利すぎてかえってなんか生活がちょっとね、その便利さが
この用いられるためには信仰が必要だみたいな、そういう感じでしょうかね。ですから皆さん信仰を持った方はそういう証を持っているのではないでしょうか。皆さんが信仰を持って非常にこの快適になってきたんではないでしょうか。信仰がないとどうしても欲によって生活がこう不自だらっていうか乱れて、生活が乱れてしまうけれども、その、その信仰を持って初めて生活が、おはようございます。聞こえますか。もしもし、聞こえますか。もしもし、おかしいですね。ちょっと聞こえないですか。ちょっと聞こえないんですが、マイクは入ってますでしょうか。マイク入ってますか。入ってますか。私の方でしょうか。もしもし、マイク入ってますか。ちょっと待ってくださいね。おかしいですね。マイク入ってますか。はがるさん、おはようございます。あ、入りました、入りました。あ、おはようございます。おはようございます。聞こえますか。聞こえます。おはようございます。おはようございます。はい、お元気ですか。あんまり あまり元気じゃない。はい、あまり元気じゃないですか。どうされましたかね。ちょっと昨日の夜は、はいはい、なんかちょっとずっとそのサタンの声に悩まされてました。サタンの声どんな声が聞こえましたか。なんか、はい、私が放送やるっていう話をしてたじゃないですか。はい、はいはい、なんかお前は御言葉を話すのにふさわしくない人間だみたいな。あ、それはまさにサタンですね。攻め立てられてました。それはね、まさにサタンなのであまり気にしないでください。サタンさ、まずサタンからスルーしましょうね。悪くめの前にサタンをスルーしましょう。そうですね。はい、はい、サタンはね、伝道させたくないんですよ。そうですね。もうサタンにとってはね、もう本当にもうビビってるんですね。ビビってる、うん、私たちの伝道ビビってるんですね。ですからね、もうあらゆる手段を通してね、足を引っ張るんです。足をね、もう私も両足いつも引っ張られてます。もうそう、キューちゃんでもそうなんですか。もうしょっちゅう引っ張られてですね、もうこう転んだりしますから、足引っ張られて転んだりしますから。あ、どうしては大丈夫ですか。治りました。大体治ってますけどね。あ、本当に。もうしょっちゅう転びそうになります。あ、でも転んでも起き上がります。起き上がりこぼしですね。7度転んでも主が起き上がらせてくださるというか、レイズミーアップですね。You raise me up ですか。まあ、なんていうかな、今日朝ずっとイザヤ書を読んでいて、はいはい、イザヤに初めこう神様の栄光が現れた時に、はい、私の唇は汚れていますっていうことを言うじゃないですか。はい、その聖霊様がその火の炭で唇を触れてくれて、で口がこう清くなったっていう箇所があるじゃないですか。だから聖霊様が下ってきて、火の炭を唇に当ててくれたらいいのにとかって思いました。そしてね、放送しながらだんだん強くなっていく感じしますよ。その放送していくと結局油注ぎが来て、その油注ぎによってその自分も強くなるみたいな、そういう感じしますよ。そうですかね。はい、ですから放送始める前に強くなって放送するというよりも、うん、こう放送の中で強くなっていく感じがしますので、
ぜひあのその心を強くしてね、あのサタンは脅してきますからね、いろんな、いろんな脅しをしてきますので、そうですね、まあ、大体あのサタンの手口が分かってるので、こう人を不安にさせたりとか、そうそうそう、落ち込ませようとしたりとか、そうです、ね、あの私たちはずっと目の目線を神様だけを見ていなきゃいけないじゃないですか、うん、はいはい、それなのにこう人間、自分のことを見させたり他の人のことを見させたり、はい、こう人間を見させるっていう、そうそうそう、そうですね、ことですね、また人間の口を通して脅してくることも多いんですよ。うん、だからやっぱり私たちはあの自分の心の中からもサタンの声が聞こえてきますし、その未信者の人、ね、未信者からもサタンの声が来るし、また場合によっては未熟なクリスチャンからもサタンの声が来るので、私たちはやっぱり気をつけないと、いろんな形でサタンが行ってきますね。テレビからもね、テレビとかそういうこの世からもサタンの声が聞こえてくるんですよ。あの今その最終戦争じゃないですか、そのサタンの、はいはい、だからもうあらゆる攻撃がありますよね、うん、そうそうそう、でテレビなんか一番悪いと思うんですよ。そうですよ、うん、あのサタニズムっていうのが ありまして、はい、その音楽界とかでもそうですし、うん、あと映画とかでも、うん、そのバフォメットっていう、なんていうの、獣を拝んでるあれが本当にあるんですよね、うん、であとはゲームの世界とかでも、うん、あの呪文、うん、サタン その呪文を子供たちのうちにこう埋め込むみたいなことを、これ実際にやってるみたいですね、うん、あの奥山先生がキューちゃんの教会に来られたことあったじゃないですか、はいはい、なんか奥山先生もあのそのこと言ってました、うん、そうですよ、あのゲームを通してね、あのいろいろその子供たちをこう霊的に霊的に気がしてるというのは大いにあるんですね。ゲームだと言ってね、そのリアルじゃないから大丈夫って言うかもしれませんけど、とんでもなくて非常に小さい時から洗脳されちゃうんです、ね、そうですね、だと思います。だからその戦いがすごいですね、うん、あの今度はあの PS4 とかね、うん、あの DS3 にあのニコ生の放送が見られるようになったらしいんですよね、うん、でこの放送がゲーム機ゲームの代わりにこの放送が見られる可能性があります、ね、うん、あの有料な放送がすごい少ないですよね、うん、あのもちろんこのインターネットとかは特にだと思うんですけど、うん、そのテレビとかでも、うん、なんか子供に見せていいような番組が本当にない、うん、私が子供の頃はそれでもなんていうの、小公女セーラとかなんかこう、ね、あの赤毛のアンとか、うん、なんかそういう漫画とかやってたじゃないですか、うん、今は本当になんていうかな、本当に道徳心を低下させるとか倫理観を低下させるような、うん、なんかそういう番組ばっかりですね、うん、そうなんですよね、もう本当にこの、うん、キリスト教のね、キリスト教の番組は皆無と言ってもいいぐらいですね。そうですね、ですからまあ私たちの放送が大事だということですよね。ですから、はがるさんね、ですから、サタンの、そうです、脅しに負けないでください。そう、落ち込んでる場合じゃないですね。そうですね。もう、あの、私たちが、その、少ないキリスト教番組ならばですね、そうですね。もう、やるっきゃないという感じじゃないでしょうか。そうですね。まあ、あとっていうか、あのリーフさんのこと、はいはい、さんのこととかもあって、はい、なんかちょっと
いろんなことでこうつまずいてるような感じがあったじゃないですか。うん、あ、リーフさんつまずいてるみたい。リーフさんなんかそのよくわかんないんですけど、うん、彼女からその詳しい話を聞いてないので、うん、今のところ何とも言えないんですけど、とても良かったらしいですよ。このね、今回集会出たり教会の礼拝出たり、うん、とても良かったみたいですよ。そうですかね。すごい油すぎを感じたみたいです。そのか帰るのが、はい、なんかみんなうちに帰らないからみんなどこ行ったみたいな感じしてたじゃないですか。あのね、あまり個人的なこと言っちゃちょっと良くないのかもしれませんけど、うん、結構のんびりブラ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 旅タイプなんですね。あ、そうなんですか。だからどこ行ってもそうなんです。どこ行っても。あ、そうなんです。集会あちこち集会行きますよね。うん、いつもその後ブラブラして帰るんですね。だからそれは普通なんです。普通です。あ、そうなんですか。はいはい、そういうタイプなんです。あ、そう。うん、ならよかった。ちょっと個人的なこと言ってちょっと後で怒られるかもしれません。あ、いえ。まあ、すごく良かったそうです。集会がとても良くて、先週の火曜日の集会の時に手を置いてね、こうみんなこう並んで歩いてて、パーンってこう祈られる方がね、選ばれるんですけど、選ばれて祈られましたから。うん、なんだけど私前からちょっと気になってたんですけど、はいはい、キューちゃんはこうカリスマ派がいいとかって言ってすごくこう推してるじゃないですか。はいはい、でまあそれはすごくいいっていうのは分かるんですよ。その聖霊様の働きとかがあって、うん、その福音派の教会にはないから、うんうん、なんかそれはすごいいいと思うんですけど、うん、だけどあんまりこう福音派の教会を叩くっていうのも、うん、神様の御心に合ってないのかなとかっていうのを、うん、誹謗中傷はダメですよね。誹謗中傷はね、やっぱり同じ教会ですからね。そう、教会は一つの体じゃないですか。うん、だから福音派の教会でも非難するべき点はものすごいたくさんあると思うんですよ。うんうん、だけどそのなんていうかな、こう非難しだしたらキリがないというか、確かに気持ちすごいわかるんです。私も、うん、礼拝に行くたび教会のことを罵りながら帰ってくることが多いので、うん、キューちゃんのことは言えないんですけど、うん、誹謗中傷は良くないと思いますね。うん、私の目的はですね、その未信者の方々に伝道するだけじゃなくてね、うん、その福音派、社会派、カトリックの方々も油注ぎを受けてほしいという気持ちがあるんですよ。だから誹謗中傷じゃなくて、その油注ぎを受けてこそ信仰なんだよっていうことを、みんな知らないんですね。知らないから知らなきゃいけないと思ってるんです。その油注ぎを受けてこそ信仰なんだっていうことを知るべきだと思ってるんですね。だから誹謗中傷じゃなくて、例えば未信者が救われなきゃいけないのと同じ、未信者が救われて油注ぎを受けなきゃいけないのと同じように、クリスチャンも油注ぎを受けなきゃいけないんだよという切実な思いですね。それは分かります。そして誹謗中傷じゃなくて、そのままで良くないんだよ、うん、油注ぎを受けないままで良くないんだよという、まあ、要するに誹謗中傷じゃなくて、まあ、その大事なポイントなんだよということを、私自身が福音派だったので、その福音派でいいんだと思ってたんですけど、その油注ぎを受けない状況は良くないんだという、ね、良くないんだという、それ神様の御心ではないんだということを強調したいんですね。でもそれは誹謗中傷という形じゃもちろんダメなんですね。誹謗中傷じゃなくて、愛が動機でそのそれをほっといたら愛じゃないんだと、油注ぎを伝えないことは愛じゃないんだ。それは分かりますよ。その、うん、未信者に対しては、うん、悔い改めてイエス様信じなさいっていうことを言っても、うん、まだその言い方はこう柔らかいじゃないですか。うん、
まだ未信者だから仕方がないかみたいな感じのところがあるじゃないですか、はい、だからその教会に対してだと、うん、その特にこう厳しく見方が目線がこう厳しくなってしまうというか、なんかそういうところはあるかもしれないなって、うん、だ教会もあの完全じゃないですから、この地上にある教会も、うん、それから人も完全じゃない、クラシックを持ってても、うん、あの牧師先生によって、ね、結構いろいろな、なんていうかな、欠点がこう見えてくるじゃないですか、はいはい、だからイエス様だけ完全な方はイエス様だけだから、うん、イエス様だけをこう見続けないといけないかなって、うん、そうですね、あの私も欠点だらけでね、私も間違いだらけだから、もうあの上げ足はいくらでも取れると思うので、私はね、私たちはあの裁き合ったり責めちゃいけないと思うんですね、うん、あのでもね、その油注ぎを受けてほしいっていうのはそういうレベルじゃなくて、もっともっと別なレベルなんですね。つまり何て言ったらいいんでしょうかね、例えば未信者に対しても私たちはあのこう進めてるわけじゃないですか、イエス様信じなさい、ね、これ誹謗中傷じゃないですよね、うん、もちろんあの罪を悔い改めなさいっていうことは言うとしても、その責めてるんじゃなくて進めてるわけじゃないですか、まあ、それと同じで、その油注ぎを受けなさいっていうのは誹謗中傷じゃなくて、これはもうあのまさにこの進めてるわけですよ、ぜひ受けてください、うん、ぜひ油注ぎを体験してくださいって進めてるわけであって、うん、決して裁きとかあの責めるとかそういうことじゃないです。つまりあの、うん、そのままで良くないんだよというね、その油注ぎを知らない信仰のままでは良くないんだ、例えばあの油を持ってたあの乙女5人と油を持ってなかった、ね、乙女5人の話がありますでしょ。まあわかりますよ、それは 愛で言ってるというか、そうだからその5人の油がなかった乙女は間に合わなかったじゃないわけですか、ね、彼らがその景況を取り残されて歯ぎしりをしないためって、うん、そうそういうことだから、それほど大事なこと、うん、だからイエス様が警告してるほど大事なことだから、それを放置してはいけない、むしろ放置するってことは愛がないんですよ。そうそれでいいんだなんて言ってたら、もうどこの教会でもよくてね、どこの教会でも信仰があるからいいんだというレベルじゃないんですよ。もう本当に取り残されてしまう可能性があるんだから、それは信仰があるだけじゃダメで、本当に神様が本当にこう喜んでこう油、ね、油があって、あのその再臨の時にこの婚宴に招かれるような状況でなきゃいけないんだよと、そのなんて言うんでしょうかね、要するに信仰の根本的な問題だということですね。枝葉の問題じゃないんです。枝葉だったらいくらでも私もね、間違いだらけだし足りないとこもあるし、うん、あのもう非難されてもしょうがないとこたくさんあると思うんですが、そういうことじゃなくてもっと本質的な問題ですね。もうそのイエス様を信じるというのと同じぐらいの大事なポイントがあるんだということです。あの信仰というのはイエス様を信じることが大事じゃないですか、それは一番大事ですよね。でもそのイエス様を信じるということの中に、その精霊に満ちるとか油注ぎの中で生きるということと無関係じゃなくて、それを含んでるんだということですね。もしイエス様を信じて精霊様を受けてないなら、それはその信仰ではないんだということなんですね。信仰ではない、つまりあの信仰が、ね、この聖霊様によってその生きていない、うん、つまりそれも悪魔の技、悪魔のなんていうかな、偽りっていうか、悪魔がそうしてるんだっていうところに知ってほしい。つまりその未信者も悪魔によって騙されて信仰がないのと同じように、教会やクリスチャンも悪魔に騙されて聖霊を受けさせられなくされているというとんでもないことなんだということを分かってほしいんです。そうですね、まあ、聖書に何箇所も、まあ、そういうことは書いてあるので、うん、
なんかイザヤ書でしたっけ、昨日ずっと読んでて、まあ、彼らはその人間の教えとして教えてるだけで分かってないということが書いてありましたね。あともう一つは福音書の中でイエス様が、まあ、あらゆる罪は許されるけど、だけど聖霊様を汚す罪だけは許されないということを言いましたね。あの例えば社会派の一部の人はね、その創世記も信じてない人たちもいるわけでしょ、うん、それはとんでもないことじゃないですかね。あのアダムとエヴァの話が神話だと思ってるクリスチャンいるわけでしょ、うん、それをほっといて よくないじゃないですか。それやっぱりね、そのノアの洪水もアダムとエヴァも本当に事実であって、それを神話だと思っちゃいけないよとね。それから奇跡、イエス様の奇跡もあれはなかったなっていう教会があるわけでしょ。それはとんでもないことでね、もうイエス様のされたことは事実だから、それはあのその奇跡が本当にあったんだ、癒しが本当にあったんだということをやっぱり伝えるべきだと思うんですよね、うん、あの、はい、そのやっぱサタンがこの地上にこう強く働いてるじゃないですか、うん、だから教会も惑わしの中にある、うん、そういうことなんですよ。教会がサタンにやられちゃってるんだっていう事実を見るんですよ。教会だからどこでも大丈夫なんていう、そういうレベルじゃないんですよ。教会自体がサタンにもう縛られちゃってるところがある。 それをむしろ助けてあげるのが本当の愛であってね、そのサタンに騙されてない教会が騙されてる教会を助けてあげるのは当たり前の話、兄弟姉妹なんだから当たり前の話なんだということで、ほっといていいわけないんね。もう あなた方はあなた方の信仰でやって尊重しますよっていう、そういうレベルじゃないんだということね。そうですね、うん、お互いに認め合おう、会いましょうとかいう、そういうレベルじゃないんですよ。それはもうとんでもないことなんです。あのもう一つなんかそのサタンの働きっていうのがあるみたいで、はいはい、あのクリシュラムっていうことキューちゃん聞いたことないですか。クリシュラム、あのイスラム教とキリスト教を合体して、はい、なんていうかな、世界統一宗教を作るみたいな。ああ、それは知らなかった。知らないですか、はいはい、なんかそういうあの話もあるみたいで、うん、その私たちが信じてるのはイエス様が処女から生まれて、うん、それからイエス様が十字架で、あの十字架でかけられて死んで、それで3日目に復活して、うん、で聖霊様が下って、うん、それで再臨されるっていう、この5つの点は、はい、あのキリスト教でこう、うん、なんていうかな、もう揺るがされない基本的な信仰じゃないですか、うん、その5つの点が、はい、でそのことをなんか根本主義者といって、そういう考え方は、うん、なんかキリスト教は不寛容だからもうちょっと寛容になりましょう、うん、他の宗教に対して、うん、もうちょっと温かく、うん、あの受け入れましょうみたいな、うん、なんかそういうことを言ってる、宗教っていうのが、うん、なんかできてきてるみたいですよ、うん、まあエクメニカルの一つだと思うんですが、それもサタンの働きなんですよ。そうです、あのサタンの働き、あのローマ法がね、つい最近あのユダヤ教とイスラム教とキリスト教とカトリックですね、それからロシア、うん、コンスタンチノープルの東、正教会の代表と一緒にあのバチカンでなんか祈ったらしいんですけどね。一見この世的に見ると、わあすごい、ユダヤ教とイスラム教とカトリック と、ね、と東方教会がわ一致したって、一見みんなわーって思うじゃないですか。そうですね、でも霊的にはありえないことでしょ。霊的にはそれで一致するなんてことはありえないことでね、それは悪魔の、あの策略じゃないですか。憎み合うんじゃないですよ、憎み合うんじゃなくて、その全ての宗教が仲良くして一致するっていうのは、その一見見かけはいいけども中身がないじゃないですか。要するにそのキリストを否定するっていうところが、あの全ての間違いの根本なんです。そうですよ、だって
イエス様を認めてないユダヤ教、イエス様を認めてないイスラム教って一致できるわけないじゃないですか、ね、だから一見人間的に見ると、ああかっこいい素晴らしい、みんな寛容だなと思うかもしれないけど、それは人間的な考え、騙しですよ、騙し。だから見かけですよ、見かけ。だから見かけが仲良ければいいっていうことじゃなくて、大事なのは中身でしょ、中身。矛盾があるじゃないですか。その矛盾を隠すっていうことがサタンの手口なんですよ。サタンっていうのは格好だけですよ、ね、中身がないんですよ、サタンっていうのはね。だから大事なのは本当にイエス・キリストを知って、イエス・キリストに会って初めて一致ができるんであって、イエス・キリストを抜きにして一致はありえないわけでしょ、うん、それと同じようにキリスト教もそうでしょ。聖霊様抜きにして一致はありえないじゃないですか。聖霊様抜きにして御霊の一致があると思いますか。そうですね。でしょ。だからその福音派の教会は、うん、なんかその人間的な教えを教えてるだけっていうことですね、うん、そう形だけ教えてる、中身がないってことですよ。その中身こそ聖霊様が中身じゃないですか。形だけのキリスト教はキリスト教じゃないんですよ。聖霊様がおられて、聖霊様がおられて初めて中身があるキリスト教なんですよ。これは非難でもなければ誹謗中傷でもなくて、信仰の本質なんですよ。信仰の本質、決して非難してるんじゃないんですよ。信仰の本質を言ってるんだという。悔い改めなさい、イエス様を信じなさい、これも非難じゃないでしょ。これも誹謗中傷じゃないじゃないですか。未信者を誹謗中傷してるわけじゃなくて、悔い改めてイエス様を信じなさいっていうのは本質でしょ。本質、ね、人を罪人にしないでください、その人を責めないでくださいって言われたって、そういうことじゃないでしょ。悔い改めなさいっていうのは誹謗中傷じゃないでしょ。救いでしょ、救いでしょ。だから聖霊様を知ってください、油注ぎを受けてください、これ誹謗中傷じゃないんですよ。これは救いなんですよ。一番大事なポイントじゃないですか、うんね、大事なポイント。なんかその米がその荒れまくってるので、でもね、リスナーの方でもね、分かってくれてる方いると思いますよ。ちょっと聞いてみましょうか、リスナーの方々、今ちょっと大事なこと言ったことが分かる人、あ、こっちかな、分かる人手を挙げてください。今聖霊様が本質だってことが分かる人手を挙げてください。あ、結構いるじゃないですかね。やっぱり皆さん天国大学で頑張ってますから、みんなわかるんですよね。皆さんわかるんですよ、素晴らしい、ね、素晴らしい学生ですね、素晴らしい学生。わかる人はわかるんです、わかる人はわかる。まあ、だけど、なんていうかな、そのイエス様愛してるか、イエス様を愛してるからこそ、キューちゃんがこう熱くなってその言っちゃうのはわかるんですよ、はい、だけど、なんていうかな、ちょっと優しく言ってあげましょう。優しくね、優しく、ああ、ちょっときつく言ってるような感じ。内容はなげなくて、柔らかく、それはちょっと悔い改めますね。そうすれば福音派の人たちも聞き入れるかもしれないですね、それは私悔い改めますね。私やっぱりね、その自分が福音派だったでしょ、うん、で17年間もそれで縛られてたわけですね。だから福音派を責めてるんじゃなくて、サタンを責めたいんですよ。まあね、そういう兄弟姉妹を苦しめて騙してるサタンが憎いんであって、福音派が憎いんじゃないんですよ。私は福音派のクリスチャン友達たくさんいますからね、うん、そういう人たちを救いたいんですよ、うん、自分がカリスマになって、まあ、ある意味では
聖霊様を知った、聖霊様を知る信仰になったと同じように、福音の人たちを自分と同じようになってほしいんですよ、うん、もう元気のない信仰、喜びのない信仰、ね、確信のない信仰じゃかわいそうすぎるんですよ。かわいそうすぎる。決して福音の人たちを憎んでるどころか、もう本当にせっかく信仰を持っていながら、せっかく信仰を持っていながら油注ぎを知らないなんてありえないという、うん、もうそんなことはみんなそのなんていうかな、洗礼受けた時は、うん、みんな油注ぎを受けてると思うんですよ、福音派の人たちも、うん、なんか知ってるはずだと思うんですけどね、体験はあると思うんですね、油注ぎを受けた体験がね。でもそれがなくなっちゃうのは良くないじゃないですか。その油注ぎが継続するのが信仰じゃないですか、うん、だけど信じた時は燃えててね、その後10年20年燃えてないなんてありえないじゃないですか。それはかわいそうすぎると思いませんか。なんていうかな、組織的になってしまっているというか、はい、それも地上の影響を受けている、その地上の、うん、あらゆる影響を受けているっていうことだと思うんですけど、うん、それはちょっとカリスマ派の教会にも言えるところでもあると思って、はい、それはそのキューちゃんの教会ぐらいの小さい教会だったらまだ生きてるんですよ、はい、うん、それがあんまりその教会が大きくなりすぎるとやっぱり組織的になるじゃないですか、うん、でそうするとなんていうかな、またその影響力も大きくなるから、うん、なんかその牧師先生が崇拝されてしまったりとか、うん、そういうことが起きてきたりとか、うん、まあ、いろいろなことがあります。それはありますね、うん、まあ、小さい教会だからその自由が利くというか、うん、そのなんて言うんでしょうかね、こう、本質的になりやすいっていうことはあるかもしれませんね。なんか多分小さい教会の方が、うん、神様の祝福があると思うんですよ、うん、あ、嬉しいですね、そう言っていただけると嬉しいですね。大きくなると、うん、なんていうのかな、なんかやっぱり教会イエス様のことよりもなんか組織の方が大事になっちゃったりみたいなところがやっぱ出てくると思うんですよね。じゃあね、小さいことにも意味があるということでしょうかね。そうですね、結局あれですよね、そのカトリックとかカトリックも腐敗してきた原因はやっぱり国教として認められてしまったから腐敗していったわけじゃないですか。そうですよね、うん、あんまりこう大きくなりすぎたり、うん、この世の中に認められすぎちゃったりすると、うん、やっぱり危ない方向に行くのかなとかって。それはありますね、それはありますね。やっぱり純粋性がね失われやすいというのも、そういうことですか。それは確かにそうですね。キューちゃん今日は白熱しましたけど朝すいません、今日は遅刻しまして聞いてくださってる方すいません。いやでもとても大事なポイントだと思うんですよ、うん、これからの世界のリバイバルに対して今日の話はとても大事なポイントじゃないかと思うんですね、うんうん、イエス様を信じている兄弟姉妹がね、その油注ぎを失ってるっていうのはほっといちゃいけないと思うんですね。もちろんね、聞く耳がなければ聞いてくれないかもしれませんが、でも予言の中にね、予言の中にその福音派や社会派の一部の教会がリバイバルを受け入れてね、油注ぎを受けていくようになるという予言もあるんですね。ですからリバイバルっていうのはそういう油注ぎを知らない教会が油注ぎを受ける機会でもあるんだということですね、うん、だからリバイバルが大事なんですよ、うん、その兄弟姉妹を救うためにもリバイバルが必要なんだ。そしてね、私のところにいろんな方からレポート来てるんですけど、うん、福音派でしたけど
油杉を初めて知ってもう本当に元気になりましたとかね、うん、社会派でしたけど、わあ本当にこの聖霊様の働きを感じるようになりましたっていうレポートたくさん来てるんですよ、うん、だから非常に、まあ、この放送はそういういい機会になってるんではないかと思いますね、うん、牧師が隠れて聞いてるっていう話もありますね。あ、そうなんですか。社会派とか福音派の牧師が隠れて聞いてる、あ、そう、公にだってカリスマ集会行けないじゃないですか。あ、そうか、ね、牧師がそういうとこ行ったら見られたら大変なことになっちゃうからね。だけど多分、うん、その断定はできないですけど、はい、福音派の牧師のうちの半分か、うん、半分ぐらいの牧師先生は、うん、悩んでるんじゃないですかねと思うんですけど、悩んでみんな全員悩んでると思いますよ全員、うん、ただそれ言えないじゃないですか、悩んでることが言えない。あ、自分がだって鬱になる牧師もいるんですからね。あ、そう、結構いい、うん、鬱になる牧師とか、もう牧師を辞めちゃう牧師もいるんですよ、もう やれなくなっちゃって、うん、なんか人間の力でやったらどうしてもそうなっちゃうじゃないですか。そうですね、やっぱ油すぎないとね、やっぱり牧師やっていけないんですよ本当は基本的に。でしょ、だって本来牧師が油すぎを与えなきゃいけないのに自分がなかったらどうするんですかみたいなね、うん、だからかわいそうですよ、苦しいと思うんですよ本当は。苦しんでると思いますよ、うん、で結局信徒さんも苦しんでて、うん、でそういうので結局教会離れてしまったりとか、うん、私みたいにこう教会ジプシーになってしまったりとか、うん、そういう方が結構たくさんいますよね、うん、まあ、エゼキエル書だったかな、うん、にも書いてあったと思うんですけど、うん、その散らされた羊、散らされた羊をイエス様がまた集めるっていうことを言ってるので、うん、まあ最終的にはなんていうかな、イエス様を信仰してるっていうのを信仰だけで救われるっていうことだと思うんですけどね、教会がどうっていうよりもその人と神様との関係だけを、うん、その個人的な神様とその人の個人的な関係だけを神様は結局見てるんじゃないかなっていう考えにたどり着くんですけどね。その油すぎがあってこそ、油すぎがあってこそその神様との個人的な関係が良くなっていくということでね、うん、油すぎがないということはもう神様との関係がもう弱いっていうか、ね、うん、そのやっぱり御霊に満たされて初めて神様と距離が近くなるんじゃないですか。だけど教会の問題は、うん、まあ、結構重大な問題だと思いますよ、うん、ヘブル書だったかな、ヘブル書でかの日が近づいてることを、うん、考えてある人がそうしているように、うん、集まることをやめないで、うん、かえってますます集まりましょうっていう呼びかけがされてるじゃないですか、うん、はいはい、教会から離れちゃったためにこの世でこう揉まれて、この世の、うん、なんていうかな、獅子にこう食いつぶされちゃう人っていうのは、はい、いると思うので、そうですね、あきゅうちゃん、なんか放送が終わりがっけ、延長しましょう、延長するんですか、はい、いいですか、延長しても。あ、別にいいですけど、きゅうちゃんの今日のテーマは、今日の話したかったテーマはね、今日は特別テーマなかったんですね。あ、そうですか、ちょうどいいテーマになりましたね。今日ちょっとキューちゃん心配しましたね、私が遅れてきたので。そうですね、どうされたかなとは思ってましたけど、うん、でも来てくださって嬉しいです。来てたんですよ、ずっと。で、聖書読んだりとかしてたんですけど、
なんか時間があっという間に過ぎちゃって、 あれもう7時過ぎてたと思って、ああそういう感じだったんですか。今まであちこちにリバイバルがあったんですね。特にアメリカでいくつか何か所かでリバイバルがあったんですが、リバイバルが起きると世界中の牧師が集まるんですよ。その世界中の牧師がそこで油注ぎを受けて、またこう回復したり元気になったりするんですね。ですからまず牧師こそ油注ぎが必要なんですよね。それを知っているのが、まあ、カリスマと言ったらいいんでしょうかね。まあ、カリスマ派とペンテコステもカリスマ派に入るんですか？一応ね、私の分類はですね、聖霊派、福音派、社会派って3つに分けて、その聖霊派の中にカリスマ派、ペンテコステ派というふうに分けてるんですね。私が一番初めにそのペンテコステに集会というか礼拝に何回か行ったことあるんですよ。そのたちがペンテコステの人がいて、その時に初めてその祈る時にこう両手を上げて祈るっていうの祈り方を知って、すごい恵まれました。それまでは福音派の教会ってこう膝をついて祈ったりとか、手を組んでこううつむいてこう祈るじゃないですか。それをこう手を上げて上を仰ぎ見て祈る祈り方っていうのは、知らなかったんで、ペンテコステに行くまで知らなかったんで、そうですね。私もカリスマの集会行った時、みんな立って手を上げて祈ってるじゃ、歌ってるじゃないですか。そこで私も、まあ、真似して手を上げて歌ったらですね、ああすごい、すごい楽しい、すごい嬉しいみたいなね、こんな賛美があるんだみたいな、そこからハマっちゃいましたね。カリスマにハマっちゃいました。それまではこう粛々と歌ってたよ。そうですね。エイジさんも自分は最初びっくりしましたって。やっぱりこう最初はこうやっぱりこう油すぎをこう肌で感じてね、あこれ何かあるみたいなね、あ何か違うみたいな、そういう印象じゃないでしょうかね、最初はね。なんか音声が途切れてて、はい、キュウちゃんの声がところどころ聞け、あ、そうですか、聞こえないですか、あ、スカイプの方ですか、聞こえなかったんですけど、あ、ごめんなさい、じゃあ電波の回線かもしれませんね、はい、私も1995年ぐらいからカリスマになったんですけども、カリスマ集会行って賛美で、ね、賛美で圧倒されましたね。ですからやっぱりこうカリスマ、結局ですね、福音派の人はカリスマ集会行っちゃいけない、カリスマ行っちゃいけないって言われてるんですよ。多くの福音派の教団では、まあ、カリスマ派の集会行ってはいけないですよ、ね、そうですね。だからそういう止められてるんですよ。そうですね。で結局それが油注ぎを受けれない原因になってるわけですね。だけど放送で、長老派の教会はカリスマ派の教会をカルトだって言ってますよ。福音派の半分の教会はカリスマはカルトだって言ってますよ。異端だって言ってますね。だけど体験すれば異端じゃないってことすぐ分かると思うんですね。だからこの放送の大事なのは、そのカリスマ集会に行けなくても放送は見れるじゃないですか。と放送を見てその知ってほしいんですよね。放送を見て、ああカリスマはすごい、カリスマは何か力がある、カリスマは何かこう霊的に解放されると、
その油すぎを体験できるじゃないですか、放送でもね。うん、そこで、あの、なんて言うんでしょうかね、あの、そういう、こう制限がね、うん、制限が、この、サタンが騙してね、サタンが騙して油すぎを受けないような状況から、だんだん油すぎを受けるようになっていくんじゃないかなと思うんですよね。あのこの放送でイエス様信じましたってねコメント書いてくれてた方が いましたけど、結構いるんじゃないですかね、はい、この教会でイエス様信じたっていうこの放送を通じてイエス様を知って信じたっていう方が結構たくさんいると思いますよ。たくさんって言っても何人か分かりませんが、たくさんいると思います。もうあの8年ぐらいやってますからね、たくさんいると思います、うん。ただまあ信じてもね、その継続的に信じてる人がどのくらいいるか、うん、成長してる人がどのくらいいるかちょっと分かりませんが、うん、でもたくさんの人がやっぱり信じ続けて成長してるんではないかなと思うんですね、うん。まあ、聖霊様の体験をすると、うん、あれですね、神様が実際今も生きて存在してるんだっていうことを自分が知るわけじゃないですか、うん、だからそんな信仰から外れるっていうことはないですね、うん、きっとね、うん。いやサタンはね巧妙にね、一度信じたクリスチャンさえもですね騙してくるんですよ。で油すぎを体験したクリスチャンでさえサタンに騙されるんですね。それほどサタンは巧妙なんですよ。だから私たちは本当にこうあの信仰的に根付いて真理をしっかり理解しないと、初心者の人たちはみんな騙されちゃうんですね。だから信じただけでいいんじゃなくて、そのサタンに騙されないほどの信仰が必要なんですよ。うん、あの救われました、おめでとう、クリスチャンですね、おめでとう、それはもちろんおめでとうなんですが、それだけじゃダメなんですよ。そのサタンに打ち勝つ信仰に養わないと、成長させないと、結局実が落ちるんです。実が落ち、せっかく実がなっても実が落ちちゃうからね、うん。あの神様が願ってるのは実が残ることなんです。実が残ること、実が落ちたらもったいないじゃないですか、うん。せっかく信仰を持った、でも結局はもうすぐにね、もうあのつまずいてしまったって、もったいないですよね、うん。日本ではね、それだけサタンが働くので、みんな実が落ちてるのが日本と言ってもいい過言じゃないんですよ、うん。もう日本はもう実が残ってる実がほとんどなくて、みんな落ちてばっかりいる、もうこれ笑い事じゃないんですけども、その実がいっぱいいると思いますよ。そのQちゃんが日本人あのクリスチャン 1% しかいないって言うじゃないですか。だけど実際その聖書読んだりとか、うん、教会に行ったことあるとか、うん、関心がある人とかはもっといっぱいいますよね、うん。もっといっぱいいるってか、日本人でどうなんだろう、 10% ぐらいはいるんじゃないですかね、聖書読んだり。数パーセントはね、数パーセントはキリスト教に関わった人いると思うんですね、うん。あの教会に行ったことがある人ね、そのキリスト教の教育を受けたことがある人、うん。でもその信仰が残ってる人、または燃えてる人はもう本当に少ないでしょ。信仰がかろうじてあっても燃えてないんです、皆さんね。意外とあれかもしれないですよ、その日本人ってこう割とおとなしい人が多いじゃないですか、はいはい。だからそのみんなと集まってこう教会とか行かなくても、うん、一人でこっそり信じてる人とか、うん、なんかたくさんいそうな感じしますけどね。いると思いますが、それはあの良くないわけですね。あの良くないっていうのは、イエス様はあの集まんなさいとか、うん、あの一致しなさいとか、愛し合いなさいとか、はい、同じかな、あの愛し合いなさいとおっしゃってるので、一人というのは健全ではないんですよ、うん。一時的には仕方ないけれども、一時的に仕方ないけど、やっぱり神様が働くためには一致して愛し合うところに神様の栄光があって、愛し合うところにあの力が現れるんですね、うん。だから決してクリスチャンは一人ぼっちはダメなんですよ。もちろんそのね、こう一時的にそういう時もあり得ると思うんですが、うん、でもやはりあの
一応こう求めて、2人でも3人でもとにかくこう集まり始めないとダメなんですね。そうしないと神様はそこはね、その神の家というか神の家族にならないじゃないですか。愛し合いなさいとおっしゃってるのに愛し合うことできないじゃないですか、ね、それは御心じゃないんですよ、なかなかね、愛し合う兄弟姉妹見つかるのはなかなか難しい時もあると思うんです。油注ぎをねこう認めてくれるクリスチャン少ないからね、むしろかえって逆にこの油注ぎのことをねこう誤解してるクリスチャンがたくさんいるから逆に非難されちゃうから、そういう霊的に一致できるクリスチャン少ないかもしれませんが、でも神様は与えてくれると思いますよ。そして博多さんが伝道放送をしますとね、救われる人、関心持つ人が増えてきますから、その個人的に教えることもできるんですね。まあ博多さん女性ですからね、もし最初は女性限定でスカイプにかけてもらって、スカイプで個人伝道もできますので、その放送っていうのは大勢多数を対象にしますが、でもやはり成長するためには個人伝道が必要なんですね。そうですね。ですから救われた人がもうその放送しっぱなしだけじゃなくて、やっぱり博多さんにスカイプから来て個人的にこう教えていく、ケアしていくということも、これは伝道にはどうしても必要なことなんですね。でもまっすぐじゃなくてもいいですが、そういう一人一人をケアする、一匹一匹の羊をケアするということも、これも大事なんですね。大変な仕事ですけどね、もう本当に一人一人をケアするということはものすごく大変なことですが、しかしやりがいはあるんですね。やりがいは、やりがいがあります。一人の人が成長したらどんなに素晴らしいでしょうか。そうですね。一人の人間がイエス様のようになったらどれほど素晴らしいと思いませんか。せめてものっていうか、まあ、当然その伝道するのは救われる人が起きてほしいから伝道するわけじゃないですか、はい、だけど盲人が手引きをしないように気をつけなければってとも思います。そうですね。だから多分だから信徒さんでも伝道したい信徒さんってたくさんいると思うんですよ。だけどやっぱ盲人の手引きになるといけないと思って伝道できないことって結構たくさんあるんじゃないですかね。それはね、わきまえればいいんです。わきまえればね、自分が例えば初心者ならね、その初心者としての伝道の仕方っていうのがあると思うんです、盲人っていうのは結局自分は盲人なのに目が開いてるように言うから良くないでしょ、例えば私は目が半分開きました、目が半分開いたので全く目が見えない人を助けたいって、これだったらいいんじゃないですかね、これ初心者のクリスチャンは初心者のクリスチャンとしての伝道、そして自分も学んでいくという謙虚さを持てば全ての人が伝道できるんじゃないかと私は思うんですね。やっぱり謙遜に自分も学ばなきゃいけないという謙遜さの中でやれば、ね、私は知らないこともあります、私はこのレベルですと言って伝道すればいいんじゃないでしょうか、私はよく見えますよ、私は何でも知ってますよって言って伝道したら、文字が文字を導くことになっちゃいますね、あとつまずきを与えないようにと。そうですね、やっぱり模範にならなきゃいけないんですよね。伝道する以上は自分がその言ってることに対して、自分がそれに本当にこう完全じゃないにしても、
少なくとも自分はそれにこうしようとしているかどうかね。偽善者っていうのはね、あの言ってることとやってることが違うのが偽善者じゃないですか、うん、私たち偽善者に ならないように気をつけなきゃいけないんですね。あのつまずきを与えるとあの引き薄をつけて海に落とされる。そう、もうものすごい責任が大きいですよ、ね、つまずきを与えたらあのサタンの働きでしょ、つまずかさせるというのはね。だから責任がものすごく大きいです。だからあの伝道するというのは責任もあるわけですよね。そうですね、うん、責任もあるわけです。だからそのことで私はあの昨日一晩中そのサタンの攻撃に遭ってたんですよ。お前はふさわしくないと、うん、でもね、ハガルさん、そこがちょっと違うんですよ。だから問題はあの正しくやるってことでしょ。だからハガルさんができるやり方で伝道すればいいのであって、私たちはね、イエス様のように伝道するのはダメでしょ。私たちはイエス様じゃないし神様じゃないから、私たちも弱い人間、弱い一人のクリスチャンじゃないですか。だから自分の分をわきまえてね、自分の信仰をわきまえて伝道すればいいんですよ、うん、正直になればいいんです。自分は分かんなかったら分からない、できなかったらできない、私はこのレベルです、このレベルで伝道しますっていうふうに正直になればいいと思うんですよ、うん、でしょ。キューちゃん、今日は証しなんかあったんですか。証し、うん、キューちゃんが証ししたかったことなんか。ああの証しタイムの話じゃないですか。証しタイムしてほしいんじゃないか。今日はまだ証しタイムしてないか。明石タイム行きますか。行きましょうか。延長したので時間が、明石タイム行きましょうか。はい、長くなっちゃう。じゃあ、あの博士さんも明石読んでくれますか。あ、はいはい、じゃあ明石タイム行きましょう。イエス様を信じて、油注ぎを感じた証、イエス様を信じて、もうその聖霊様の力を感じた証、あとエトセトラスタート。いろんな信仰の形があるんだと分かった。博士さんが好きになりました。恋をしちゃダメですよ。恋をしちゃう。選ぶの大変でしょ。あの文字が流れるのが早すぎて、あ、ですね、でどれを選んだらいいのかっていうのが、そうそうそう、分かんないです、ね、難しいんです。選ぶのがですね、瞬間に選ばなきゃいけない。読むのがない読むのがない。 DV 人生からイエス様人生になった。牧師さんやハガルさんに励まされます。これ誰ですか。エイジさん。エイジさん、うん、毎日キューちゃんが夢に出てくる。イエス様に出てきてほしい。私もです。もうバタフライナイフを振り回す人生やめます。御言葉の剣を振り回してくださいね。御言葉の剣を振り回してください。この放送で聖書を持ち歩きました。キューちゃんをカルトにしないかい。
イエス・キリストの素晴らしさに気がつかなかったなんてどうかしてたぜ。先日の油注ぎで感動して涙がこぼれました。キューちゃんが自転車に乗っている夢を見ました。キューちゃんの夢多いですね。多いですね。覚醒剤常習者でしたが、この放送できっぱりとやめれた。アメン。素晴らしい。この放送でイエス様はおられるのだと確信しました。集会配信を見ていたら悪霊が口から出ていった。アメン。素晴らしい。よかったですね。もうイエス様を信じないなんて言わないよ絶対。アメン。盲人の友人に優しくなれました。芸能界を引退し信仰に行きます。あ、いいですね。それは素晴らしい。あの芸能人が信じて芸能界辞める人いますよね。何人かね。欲の罪気づかせてくれたイエス様。刑務所にイエス様がいました。ホームレスを見たらそっと千円札渡すようになりました。イエス様を信じて我が人生に一片の悔いなし。天国朝ごはんが待ち遠しいです。人生ボロボロですが神様を信じ続けます。神様の存在に感謝します。信じることで自由を手に入れた。天国ポイントの還元率は 100% 以上です。イエス様がいるだけで心が強くなれること。人を疑わなくなった。御言葉の剣で悪霊と戦います。アメン。マロも伝道したいでおじゃる。マロってのは私って意味ですか。あのあれじゃないですかね、おじゃる丸でしたっけ。おじゃる丸 NHK でなんか漫画が。イエス様が守ってくれるからいじめに負けません。僕にはまだ信仰できる場所がある。こんなに嬉しいことはない。世界の中心でイエス様と叫びたいです。
いじめっ子をクリスチャンにしました。右肩が痛みますが祈りで治そうと思います。以前はサタン人生、今はイエス様人生。精霊バリアで病気知らずになりました。世界に広げよう、クリスチャンの輪。ブラジルは 80% 以上がクリスチャンなんですか？わお、すごいですね。もともとカトリックだからね。でも、カリスマが増えてるんですよ。今、ブレバブル起きてるんですね。ブラジルでブレバブルが起きて、すごいですね。ブラジル、熱く燃えてます。ブラジル、まあ、なんか暴動が結構起きてるっていう話を聞きますね。ありますね。まあ、リバイバルが起きるからこそ逆に悪霊が働いてね、いろいろ問題も起きるけども、うん、でもリバイバルが起きるっていうこと自体がすごいですね。あれですね、こう二分化される感じですね。ああ、そうそう、そういう感じですね。不正を行う者はますます不正を行い、うん、清い者はますます清くなるっていう、うん、そうですね。おいらイエス様のために毎日祈ってる。お、ブラジル日系の末裔たちはほとんどクリスチャン。日本にもね、ブラジルの教会が結構あって、大勢いるんですよ、大勢。結構いますよね、日系ブラジル人の人がいますよね。はい、博士さん、今度は名古屋あたりで、マッチ・フォア・ジーザスというクリスチャンのマッチがあるんです。調べたんですよ。はい、調べたら、なんか4月だったみたいです。4月、もう終わっちゃったってこと？そう、今年はもう終わりみたいです。そうなんですか。で、ブラジルの方がね、ほとんどなんですよ、それ。名古屋でやる場合にはね。そんな感じですね。はい。はい、じゃあ終わりにしましょうか。明石タイム、ありがとうございました。ありがとうございました。明石タイム、ありがとうございました。今日はね、とてもいい話ができたような気がしますね。いや、今日こんな話でよかったのかなってぜひその福音派の人たち、社会派の人たちからカトリックを非難してるわけじゃないんだということをね、分かってほしいと思うんですね。私自身がカリスマになったことによって本当に良かった。本当に17年間福音派で、18年間カリスマ派で、私の信仰生活の半分は福音派でしたけれども、本当にカリスマになってよかったと心から思います。ですから愛する兄弟姉妹が、ね、その油すぎのある信仰になってほしいのですね。切なる思いですね。切なる思いです。そしてそれがサタンの、ね、
サタンの働きだということに気づいているのはカリスマが気づいているということですね。福音や社会やカトリックの方々はサタンの働きが見えてないんですね。自分たちの信仰でいいと思い込まされちゃってるわけですね。それがサタンの働きだということももちろん気がつかないわけですね。サタンに騙されてる人はサタンに騙されてるってことがわからないわけですね。もちろんカリスマでもサタンに騙されてる部分はあると思うんですね。ある、だからそういう部分はカリスマはもっともっと解放されなきゃいけないと思うんですが、ただその聖霊様の働きという大きな大きな部分でサタンに騙されてはいけないんだよということですね。まあ、あれですね、批判する前に兄弟姉妹のために祈れよって書いてくださって、もちろん祈ってますよ。もちろん祈ってます。ただもちろん祈るだけじゃなくて、やっぱり伝道はやっぱり聞くことから始まるってあるじゃないですかね。やっぱり祈ることプラス、やはりそれを御言葉を、特に御言葉を述べ伝えて、そのクリスチャンに対しても御言葉、例えばカリスマのクリスチャンだって御言葉必要じゃないですか。でその御言葉を聞いて私たちは成長するわけですから、聖霊様は油注ぎを受けるにも御言葉が必要だということですね。私たちはその福音愛社会派カトリックの人たちに対しても、御言葉を、油注ぎのある御言葉を語らなきゃいけないということですね。それは神様の御心と私は思いますね。神様の御心と信じます。神様がそう思ってらっしゃると思いませんか。神様がね、油注ぎを受けなくていいなんて思うわけないじゃないですか。神様が全てのイエス・キリストを信じる者が油注がれたいと思うのは当たり前じゃないですか。それを油注ぎなんて受けなくてもいいなんて思うのは、それはサタンの思いじゃないですか、それは。あ、時間来ちゃいましたね。はい。じゃあ、お祈りしましょう。ね。油注ぎを受けたい方、もっともっと油注ぎを、求めて、そして、神の力で今日一日も過ごしたい方、アメン。今日一日、神の油注ぎで、一日を送りたい方、アメン。アメン。じゃあ、ハガルさん、多くの教会がね、油注ぎを知ることができるように、クリスチャンが油注ぎを受けれるように祈ってくれますか。愛する天のお父様、福音派の教会にいてる牧師先生も、油注ぎのことで悩んでる牧師先生がたくさんいます。そして信徒の方も油注ぎがないために苦しんでいる信徒の方がたくさんいます。どうかイエス様、あなたが福音派の教会にもう一度聖霊を送ってください。そして牧師先生も信徒も聖霊に満たされる喜びをもう一度体験することができますように、どうかイエス様、あなたが働いてください。すべてのことを感謝して主イエスキリストのお名前によってお祈りいたします。アーメン。アメン。アメン。ありがとうございました。今日はちょっと延長してよかったですね。で、明日はですね、明日は、朝が、このニコ生がなくてツイキャスでやりますね。ツイキャス。で、夜は、今日の夜は9時ですが、明日の夜は7時で、で、8時から、パウロさんのリレー放送ありますね。そしてハガルさん、土曜日予定してるんですか。はい、予定まだ行っちゃまずいんですか。してましたけど、はい、今考えてるかな。自信がなくなってきたところもあるので、まあ祈りつつ。じゃあまだ発表しない方がいいんですか。一応やるつもりではいるんですよ。はい、一応決めとかないと、はい、そうですね。やっぱりやめようっていう風になっちゃうので。行っちゃっていいんですか。はい。じゃあ土曜日でしたっけ。土曜日の8時半。はい、夜の8時半。土曜日の夜の8時半から私の組でやりますか。はい。じゃあ私の組でデビューですね。ハガルさんデビューで土曜日の8時半
放送します。あ、時間来ました。それじゃあ、良い一日を、良い一日を、シャローン。9時に会いましょう。夜9時ですね。シャローン、シャローン。